can get your beat. Let me down my own right. Go cry, the beat of my life. これがライト言ってた光をこう回しながらちょっと、ああいいですね、はい、ちょっとべったり当たってるところはあんまり美味しくないかもしれないですけど、うん、ちょっと影がこうスーッと入ってくるのが、はい、いいところです、ね、あいいですねいいですね、こういうところが結構効いてくる、あいいですいいです、リズムに乗ってていいんですよ、うん、そうですね、はい、これはなんか乗ってちょっといろいろ動いてみるんで、大きすぎたりとか小さすぎたら、はい、了解です、ありがとうございます、お願いします。どれも吸い込んで消えビート、涙も alright Go cry The beat of my lifeこのネタはこれで、はい、もう一回やってきますか、そうですね、ちょっと光のタイミング違いを取らせてわかりました、はい、必ず掴もうと飛び込んでみた方の抜け殻で終わるほど着飾った名前も踊れないどうにもどこ行ったあの Dreaming Boy、最初ちょっと目を閉じたところから、うん、ふーって開けるところみたいな、イントロのハイスピードなんですよ、うん、これハイスピードで、あ、じゃあだったらそういうのかっこいいと思います、ハイスピードだからって俺が立ってやったらのすごいすごいなっちゃった、普通にやればいい、普通にやってもらうとスムーズと、はい、カット、カット、曲のどっぷりしたノリにうまく乗れていて気持ちよくパフォーマンスできてるなっていう感じがあるんだけど、多分これは一回し目からの監督への信頼感があるのかもしれない、回し始めた時に、あ、この人こんなかっこいい、あんなかっこいい絵を作ろうとしてるんだなと、こういう絵を作ろうとしてるんだなと分かったんで、もう任せちゃえと思って、なのでちょっと大きめのノリでやれてるので、それはかなりいいビデオができます、そうやっぱり悔いはない、時の雨浴びて breathe、 舞台は so bright Go fly The beat of my life、 何箇所か湿気はちょっと使うところはすごい少なくていいんだけど、カメラ目線のやつ、あテイクさっき一瞬やったけど、ああいうところもしかしたら何箇所かあると変化が出るかなと思って、ね、カメラ目線のリップ、はい、カメラ目線のリップ、本当に曲の中で5箇所でいいと思います、へこむことない、もっと膨らんでけビート、笑えば alright Go smile The beat of my life、 はい、カットカットです、いい感じでやれてると思ってるので、プレビューは見たくて見てます、自分が映ってるものは見るの大嫌いなんですが、大嫌いなんですよ、だけど今日は全てのプレビューを見たいということは、このビデオがいいビデオになるっていうサインですね、全く悔いはない、あー時に抱かれ breathe、 眺めは so bright Go fly The beat of my lifeどれも吸い込んで消えビート、涙も alright Go cry The beat of my life、 いいですね、はい、いいですね、はい、OK、 じゃあ、教会は以上、はい、ありがとうございました、ブルーバックで撮って後ろが滝になるっていうのは、もうその打ち合わせの時から好きだったんですよ、これ大好きなので、このシーンは絶対滝バック入れてください。
言ったくらい僕がそもそも好きだったシーンだったかもしれない。でそれを、今ブルーバックで撮って、もう自分の中でも滝の音が聞こえてんの、自分の中に。だからもうそのまま自分のパフォーマンスが入っていくので、特別なシーンだったかもしれない。涙も alright, go cry, the beat of my life。 このリップはなしだと思ってたんだけど、意外とありだね、この建物なら。この建物ならあり。真っ昼間のライティングで明るく楽しく 踊り歌いしてる人ってどうなのかなと思ったけど、プレイバックを一回見たらかっこいいじゃんと思ったんで、その気になって、もう一回回してくれって。これいいじゃん、これ美味しいだろ、これ。これで手元いとしかない。やっぱりノリ合ってないね。すげえ合ってる気がしたんだけど、あ、ここ手元行ってないんだ、手元のために止まったのに。なんだ、ここでもう一回これやるから、光がカキーンって一回サッて。ちょっとかぶってる。はい、じゃあ皆さん、日本橋のバット以上で終了です。最初普段の黒さんが作詞されてても結構動き回られたりする。動き回った方がいいでしょうね。分け合う人々、知る強さの意味を、夕焼けに泣いてしまうような。はい、あと先ほどはやってきてもらってね、感じがすごい。はい、なんか、はい、はい、我を忘れて入り込んだなっていうのは屋上かな。東京の夕暮れの中に溶け込んで歌ってしまった。俺以上にカメラマンが夢中になってたと思う。初めは監督がこうしてくれ、ああしてくれって言ってたんだけど、カメラマンが監督の言うことの前に先回りして入り込んでやってたから、俺もそれに釣られてかなり、撮影に風景に吸い込まれた瞬間ですね。真夏に焼かれて、北風を食らって流れてゆこう。花吹雪かぶって旅する水のよう、そのまんまでグルーヴ。本来の自分らしい曲ではありますが、ビートがものすごくどっぷりしていて、なのにエモーショナル、ビートがこんくらい重いのにエモーショナルっていうのは何かなと思ったら、曲を作るときにタイトルを先に決めて、The Beat of Life、人生のビートイコール、それは、なんかいろんなことがあるけども、いいことも楽しいことも、つまんないこともあるけども、それが全部自分のビートの一本の太いビートの肥やしになっていると、そういうつもりで歌詞を聴いてもらったりすると、なるほどなと、この部分わかるわかるとか、そういうのがあるかもしれない。ものすごくどのシーンも自分がいいパフォーマンスができたので、一回し目でおーとかうわーみたいな拍手もらったし、おこれうまくいってるなって分かったんで、教会のシーンよりも引き回るけど、そこは見どころかも。高野さん、高野撮影以上で終了になります。はい、ありがとうございます。